4回の表追いかけるジャイアンツの攻撃になります。打席には4番バッターキラ。出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面です。まずはボールから入りました。低め、絶妙のコースに決めてきます。外の低め、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。三振。結局最後はバットが出ませんでした。まず一つアウトを取りました。バッターボックス高橋、今日は第1打席にヒットを放っています。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。初球から思い切って振ってきました。外低め決まってストライク。すぐに追い込みました。インサイド落ちました。センターに抜ける。ヒットになった。ワンアウトから同点のランナーが出ます。今のバッティングご覧いただきましょう。まあさすが期待に応えるバッティングでしたね。6番バッタージョー、最初の打席でヒットを放っています。ジャイアンツここまで5連勝。変化球振っていきます。膝元、ストライクを先行させていきます。追い込みました。これは見送ってボール。これは際どいか、ボールになります。高めのボール、ワンバウンドヒットになりました。この打席もヒットを放ちます。今のバッティングご覧いただきましょう。見事期待に応えました。バッター多田、ジャイアンツここまで5連勝。初球空振りです。打ちました。これはどうだ、ショート取った。二塁そのまま入ってフォースアウト。ダブルプレイ、チェンジです。同点のチャンスがあったジャイアンツですが、そのチャンスを潰しました。4回の表2対1、ジャイアンツ無得点です。タイガース4回裏の攻撃になります。バッターは5番新井。ダメ押し点の欲しいこの場面、まずは出塁したいところ。まずは簡単にストライクが来ました。
どいところですがストライクになります。いいテンポで追い込んでますよね。ええ、簡単に追い込んでいます。インコースはこれは外れました。低め外れています。三振。まず一つアウトを取りました。バッターボックスは6番今成。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。まずは見送ります。ワンボール。これは決まった。追っつけて打ちました。ワンアウトから追加点のランナー塁に出していきます。今のバッティングご覧いただきましょう。7番バッター新井、最初の打席は三振に倒れました。ヒットでランナーを一塁に置いています。ファウルになります。あのコースはなかなか打てませんからね。ここはあっという間に追い込んでいます。際どい球、わずかに外れています。打ちました。セカンド送球、二塁アウト。ツーアウトランナー一塁と変わります。リプレイでご覧いただきましょう。1番バッター藤井、ゲッツー崩れでランナー残りました。初球ボール球です。目いっぱい。決まった。低めいっぱい。ワンボールツーストライクです。見逃し三振。スリーアウトチェンジ。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。4回終わって2対1タイガース無得点です。5回の表追いかけるジャイアンツの攻撃になります。バッターボックスは8番阿部。西さん、バッターとしてはそろそろ打ち崩していきたいところですよね。そうですね、まあそろそろ攻略できるはずなんですけどもね。攻略の糸口は掴んでいるんでしょうか。
おっと惜しい、ボールになります。打ちました。弾き返した打球はセンターへ。センター掴んでワンアウト。打順は9番渋谷。今日は第1打席にヒットを放っています。ジャイアンツここまで5連勝。初球甘いコースの変化球ですが空振りになります。低め、低め、際どいボールにバットが出ました。ワンボールツーストライクです。いいところに持ってきましたが外れます。インコースですが外れています。フルカウントになります。アウトコース打ちました。セカンドうまくさばいてアウト、ツーアウト。バッターボックスには1番高垣。今日はまだヒットがありません。ジャイアンツここまで5連勝。初球打ち取って3アウトです。三者凡退に終わっています。反撃したいジャイアンツでしたがここは三者凡退無得点です。5回の表終わって2対1ジャイアンツ無得点です。5回の裏追加点を狙うタイガースの攻撃です。ピッチャーからの打順になります。最初の打席でヒットを放っています。ダメ押し点の欲しいこの場面、まずは出塁したいところ。コースですが外れています。インサイド落ちました。一塁送球アウト、ワンアウトです。1番バッター西岡、先ほどの打席は三振に倒れました。まずはワンアウトにしています。甘いコースだったんですけどね。この球は外れました。コース決まった。低めのボール、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか。あっとこれは惜しい、ボールになります。
空振り三振、ツーアウトになっています。2番バッターヤマト、ツーアウトランナーありません。空振りでストライクを奪いました。高め見送ってストライクです。すぐに追い込みました。釣り球、しかし誘いには乗りません。見逃し三振、ナイスピッチング。この回3人でピシャリと抑えています。三者凡退に終わっています。5回終わって2対1タイガース無得点です。配球表をご覧いただいています。今日はストレートの割合が多くなっています。甲子園球場からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。追いかけるジャイアンツの攻撃になります。2番バッター川島、今日は打点が1つあります。藤波、この回もマウンドに上がります。打ちました、アウト、ワンアウトです。今ブルペンが映っています。各ピッチャーが肩を鳴らして温めています。投球練習を続けています。バッターボックスは3番村田、今日はまだヒットがありません。西さん、ここはどんなバッティングをしてきますかね。まあ守備陣はね、引っ張ることを警戒した方がいいですね。これではバットが出ません。ストライクです。内は外れました。アウトコース打ちました。セカンドうまくさばいてツーアウトになりました。打順は4番キラ、先ほどは三振でした。ツーアウトになっています。叩きするバッティング、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。三者凡退に終わっています。反撃したいジャイアンツでしたが、ここは三者凡退無得点です。6回の表終わって2対1ジャイアンツ無得点です。6回の裏、タイガース打順よくクリーンナップから始まります。バッターボックス鳥谷、今日は2打席連続のヒットを放っています。ダメ押し点の欲しいこの場面、まずは出塁したいところ。際どいがボール、インハイ見送ってストライク、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。
結局最後はバットが出ませんでした。まず一つアウトを取りました。バッターボックスは4番マートン。今日は打点が1ついています。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。まず際どいコースをついてきました。これは見送ってボール。インコースはどうか。ワンボールツーストライクです。これはよく見ました。見逃し三振、ツーアウトになっています。打席には5番バッター新井。先ほどの打席は三振に倒れました。ツーアウトランナーありません。打ちました。一塁アウト、スリーアウトです。三者凡退に終わっています。6回終了2対1、タイガース無得点です。